チス、誰も知らない凡人こと、イカレタコスケです。なんと、やっぱり、ガンダム。え、ウーガの新型なのか、ガンダム、マーク3、登場。って、がっかりすると思ったかね。ま、ガンダムだけどね。でも、タコスケね。ナイトガンダム物語大好きだったんだよね。そうなんです。エウゴの新型ガンダムマーク3はあのナイトガンダムのモデルというか何転生前と言いましょうか。そういった機体だということをね、さっきツイッターで教えてもらったんでね、ちょっとだけ欲しい。性能だけ見るとすごい欲しい。そんな機体となっております。まあ、ガンダムなんだけど、マスクが割とね、ちょっとね、ガンダムすぎないんですよね。っていうか、見てよ。見て。見てこれ。これ、ほら見て。ほら、もうさ、もう、なんつうの、モデリングがさ、一年戦争とか、宇宙世紀っぽくないんだよね。ちょっとね。なんかあの、なんとか丸々ストライカーとかさ、なんとかシャイニングフィンガーみたいな、そういう時代のモビルスーツになりつつありますね。というわけで、まあ言うてガンダムだからな、今日はまあ、まあ、2回回しておしまいかな。おっと、手が滑った。まあ言うて、昨今なんやかんや来てますからね。もうここのところ波が来てますんで、これ来ちゃうかな。おやおやおや、待てよ、でも言うて星さんだからな。おじさんだからなかなかそうはないよね。五連装メガ粒子砲かけるにって何です？あれ誰のです？でもいいでしょう。ニューレベルの武器だけど、また武器もたくさん追加されてっからな。まあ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 。今日は、ちょっとここんとこやばくないっすか？え？いいかね、高助来てる！やばくない？やばくないっすか？いやー、申し訳ない。先週、なんやかんや、ここんとこ全部出てるんでは？ちょっと、ガンダムマーク3さん。これ、ガンダムマーク3レベル1とか、アシーマーの他のレベル帯も、ボンボン来ていただいて、ギャプランとかね。なのに、来てるんだけど、レベル違いが一切来てないからね。そこのところちょっと考えて、あとガルバルディベータ来てないから、ね、そこのところちょっとこの勢いで行ってください。あはー、来ちゃったね。来ちゃった。すごいね。最近のタコスケ。もう凡人の域を超えている。おーと、おいいじゃん、レベル違い。ジムスナイパー2だけどいいじゃないの。どうしたんだ、これ。あれは申し訳ない。こりゃ申し訳ないな。今日はちょっと爆死する予定だったんすけどね。今日爆死する予定だったんだけど、爆死しなかったな。この調子で、レベル1も、アッシマー、マラッサイ？あれマラッサイ出たっけ？アッシマーとか、ギャプランのレベル違いとか、そういったところね。ちょっと、あれ？今日は確率2倍の日ですかね。はい。ちょっとずれたな。チコッとずれたな。スタンダードアーム。あとなんか連邦しか出てこないな。それで終わんないでくださいよ。それで終わんないでくださいよ。当たり？十分。十分当たりだ。素晴らしいよ。誰にも負けねえ。さ、速攻の勝ちだかよ。ワイのよ、レベル違いを埋めていこうという気概はございませんか？え？たまにはすげえ日があっても、すごいじゃん。あ、マーク2専用か。マーク3じゃないのか。さあ、どんどん行ってみよう。そうだよね。お姉さん分かってるね。どんどん行ってみよう。お、これ、アッシマーのじゃん。来てるよ。今日来てるよ。あ、これくんだ。はい、ヘルメット、エウゴね。はい、はい、はい、はい。ほい、ほい、ほい、ほい。来ちゃいましたね。いや、マジで。あった、手が滑った。マジで2連で終わっといたら終わったね。2連で終わってたら勝ちだったね。2連で勝ちだったぞ、これ。このでも勢いさ、ダメだよ、止めちゃ。
この勢い止めちゃダメだ。へへだな、5倍のピックアップよりもね、これ当たり来るからね、これ今日はね。来たぜ。うわぁ、持っているぜ。でもいいよ。いいよ。ね、すごいね、今日ね。ファットアンクル。ファットアンクル。ファットアンクル、クル。クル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 。ちょっとかぶりが増えてきたな。大丈夫か？今20連目サクッとしたけど大丈夫か？来とこ？来とこな？いいんだけどね、なんかモビルスーツすごい、星2以上のモビルスーツバンバン来てるから、来てるよこれ。これ持ってない、全然機体持ってない人だったらもう神ガチャもいいとこだったからね。でも被ってんだよな。前みたいにあのミディアみたいなことがないので、もう十分にこれは来ていると思うんですけどね。続こうか。続いていこうか、神よ。え？神よ、続いて。あ、ドア玉で、あの、ヒットしちゃって、その後の勢い殺されていくのはね、ちょっとね、ちょっと、ガチャを楽しむという心持ちよさ。持たせるんだったらやっぱドア玉来て途中までちょっとあれかなみたいなところで後半にドーンでしょ。下ってない下ってるかな。はいはいはい、盛り上がってきたよ盛り上がってきたよ。そうだよ、盛り上がっていこうぜ。今日は神がちゃー。おっと、アグガイレベル3持ってなかったのね。いいよ。いいよ、そういう感じでいこう。今日埋まっていくじゃん。そうだよ、そういう感じ。たまには埋めてくださいよ。そうだよ、たまには埋めてくださいよ。ピックアップの当たり一気終了みたいなね。そんな流れは。おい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 。今日のガチャは盛り上げてくるで、わかってるわ。わかってる。やってるな、今日のガチャはやった。出た、やりやがったお前はどうして歯止めをかけてくるんだまだ入ってんのこれまだ入ってんのこのモビレベル5まではあんの。嘘だろ、俺に何回引かせる気なの。レベル5ってお前こ何かぶりなしで5回この武器を引く可能性があるの。かぶった。よし、10連を1回落ち着いていこう。単発進で様子を見ていこうか。まあいいよいいよ。ピックアップが来て、その他ほかほかちょっと余ってね。微妙に使ってない機体だけどな。アッグガイとかな。いやー、ちょっともうちょっと夢見させてくださいよ。夢見させてくださいよ。お、たまにコメントにあるさ、もう一連で全部揃いましたみたいなコメントがグーの音も出ないくらい当ててくださいよ。いやー、ダメだね。来ないね。来ないな、これは。ちょっと死んだ？ちょっと単発死んで、20トークン切らないところまで行こうか。これは、いやー、ミディアの音が、ミディアの音が来る。ちょっと平常運行。それでは抽選開始です。なんかくれよ。いいじゃん、別にええやん。ピックアップたまにちょっと運が向いてる時ぐらい、その運が向いてる勢いでなんかくれよ。ええやんけ、構わんやろ。あ、もう完全にすっからかんみたいなことやんなくてもええやろ。お、すごい、ラスト。それでは抽選開始です。ちょっとレベル1もくださいよ。600って結構あれなんですよ。
まあいいガチャだった。ビャン。はい。またのご利用お待ちしてます。また来てね。じゃあレベル2オンリー。まあこれ以上わがまま言うまい。なんやかんや最近は来てるよ。怖えな。大丈夫かな。最近すごい来てるんだけど。大丈夫かな。獲得順で見てみるべ。ほら。最近ね、すごい来てんすわ。これは買ったやつだけど、バーザムこの間来たでしょ。ドア次回は違うか。でも、アッシマー。ん？あれ、ドア次回も当たったのか。ね、フルアーマー7号機に、ガンダム1、2。あ、まあ、バーザムでしょ。ガーベラも買ったのかな。あれ？おい？あ、まあでも、まあそこそこといったとこでしょうか。ギャプランも出てるもんね。ストライカーなんか途中出たんだよな。なんやかんや結構出てるように思えるんですけど。まあいいでしょう。見ていこう。ガンダムマーク3。はいはいはい。MK3 用ビームライフル。弾数4発のクールタイム5。リロード15。で、高射程。これどうなんだろうね。クールタイム5秒で、リロード15秒、弾数4発。ちょっと主兵装としては、威力は高そうだけどね。で、マーク3用ビームサーベル、威力2600。これレベルに出なかったな、両方とも。あ、こいつレベル2か。いや、違う、レベル1だな。で、ビームキャノン。武装は少なめですね。で、お、ビッグシールド。5500の HP。ビームキャノンは？クールタイムが2秒でオーバーヒートが23、ヒート率55。こっちの方が当たり方によってはメイン兵装ですかね。まあスロットが多めなんで体力とか盛る感じになるんでしょうか。スキル、高性能バランサー、高性能アンバック、緊急回避制御、強制噴射装置、ハイブバインダー、空中制御プログラム、高性能レーダー、クイックブースト。普通だね。強制噴射、高性能レーダー、高性能バランサー、アンバック、割と普通ですね。行ってみよう。出撃手続きします。600機体としては割と普通。出撃手配を行います。ガンダム、ナイトガンダム、その性能がいかに、その性能や、その性能や、いかに。さあ、見せてもらおうか。変形できないんだよな、そういえばな。ゼータガンダムみたいな見た目だけど。ああ、もう、でけえな。細いからと思ったんだけど、ギャプラン級に、ギャプランどころか、縦全然見えんぞ。上下が。マジか。まあでも、まあ、かっこいいっすね。これ普通に5秒は、まあでも、あ、でもそうでもないか。普通ぐらいか。まあ威力はまあって感じですね。ああ、もう普通にビームライフル、これは。ただ、これ射程が400って書いてあったんで、400ってどれぐらい？体感的に。この距離で撃てるから、わりかしいい感じかな。これは？これ射程見てなかった。これすごいね。これも400ぐらい噛み合ってるかに。450ぐらいか。これどういうビーム？お？よろけた？2本当ててよろけるんだったら割りかし？あー、2回連チャで当てるとよろけますね。あれでも焼けなかったな。55じゃなかった。あ、リロードの間に撃てるから連射で3発撃てる。これバランスいいですね。格闘モーション。これはまあ連邦のあれか。バランスいい機体だな、きっとな。ちょっと HP 低めだからどうなるかわかんないけど。2連射でよろけの、そこそこの射程のキャノンと、一発よろけのビームライフル。全体的に火力は高めのイメージ。
下書く。はいはいはい、いつもの下書く。なるほど。まあマーク2の高性能版って感じするな。高性能というか、まあマーク2の後継機っぽい感じはありますね。いけんのかなこれ。あれ？連撃制御ないのか。マジか。こういう機体で連撃制御ないんだ。ちょっと実戦とかで使ってみないとわからないですね。どういう機体なんだこいつ。足の止まるビームランチャーを2つ当てて、どういう機体なんだ。もう射撃特化型なんですね。どうなんだろう。まあでも火力は高いのかな。まさか連撃制御ないとは。ただこうやって今連射してますけど、何もカスパついてない割には回りますね。そこそこバルカンもないんだもんね。ああリチャージもそこそこ早く。まあでも多分宇宙用なんだろうな。宇宙の方がメインの機体なんだろうな感じ的にな。なるほど。というわけで、見た目だけだったら昨今の新型ガンダムと引けを取らないかっこよさ、ナイトガンダムの元となったガンダムマーク3でした。まあ出たからよしとしようか。お疲れ様です。